こんにちは。ウェルネスキッチンの関口彩子です。今回はこちらです。今が旬のらっきょうです。らっきょうというと皆さん甘酢漬けをイメージする方多いと思うんですけれども、実は畑の薬とも言われる非常に魅力的な栄養素が豊富に含まれているお野菜なんです。らっきょうというのは足が早いので早く漬物にして保存をするということが常なんですけれども、今回は野菜としてらっきょうを上手に保存するレシピ、ご飯のおかずとして召し上がっていただくこともできます。またいろんなお料理にちょい足しをするアレンジレシピも広がるような2品をご紹介します。らっきょうの素晴らしい栄養的な魅力もしっかりとお話をしたいと思いますので、ぜひ最後までご覧になってください。ウェルネスキッチンでは食から始めるアンチエイジングをテーマに心も体も元気になる情報を続々と配信していきます。ぜひチャンネル登録してくださいね。らっきょうというと畑の薬と言われ、漢方では便秘薬や冷えによる痛みを軽減する鎮痛作用で知られています。栄養的に見ても食物繊維の量が野菜や果物の中でもダントツトップではないかと思います。らっきょう 100g で 20g 以上の食物繊維が含むものって他にはないんではないかと思います。しかもその9割が水溶性食物繊維なんですね。フルクタンという食物繊維が含まれていて、お腹の中で善玉菌によって発酵する性質があるんですね。この発酵性の食物繊維を摂ることで短鎖脂肪酸という今注目の健康成分が作られます。その短鎖脂肪酸によって腸内環境、さらに全身の健康にまで影響を及ぼしていることが分かっています。そんならっきょうの水溶性食物繊維なんですけれども、ちなみにごぼうの4倍、キャベツだったら11倍とも言われていて、イメージとは違うこの食物繊維の宝庫だということ、まず皆さんにインプットしていただきたいんですね。で、大体らっきょうというと甘酢漬けとかで 2,3 粒食べたりするような感じだと思うんですが、今回はこれだけ素晴らしいらっきょうなので、野菜としてしっかり食べられるような作り置きレシピをご紹介したいと思います。もう一つらっきょうの成分として特徴的なのがアリシンなんですね。これニンニクとか玉ねぎに含まれている辛味成分でもあるんですけれども、このアリシンというのは抗菌作用があり、血液サラサラ、血圧を下げたりコレステロールを下げるなど様々な健康効果がありますよね。このアリシンが油と一緒に炒めることによってアホ塩というさらに強い血液サラサラ効果を生み出します。今回はただ漬けるだけではなくて、このアリシンをアホ塩に変えるような調理法で血液サラサラ効果を高めて、フルクタンの作用と合わせて血糖値の上昇を穏やかにさせるという素晴らしい健康効果が期待できる食べ方をご紹介したいと思います。このフルクタン、水溶性で長く漬けておくとどんどん水に溶け出してしまいますので、漬物もいいんですけれども、ぜひ丸ごと料理で食べる方法、おかずとしてたっぷり取れる、しかも作り置きで保存もしやすい、すべてが揃ったような新しい食べ方、この時期ならではの旬の味覚として味わっていただきたいと思います。まずらっきょうを丁寧に水洗いします。らっきょうは根元でつながっているので、すべてバラバラにしていきます。そして丁寧に水洗いをしていきます。しっかりとこすり洗いをしていると薄皮がむけやすくなります。らっきょうの表面にシワが寄っていたり張りがない場合は1枚余分に剥いてみてください。傷んでいるところも切り落として使っていきます。薄皮を剥いたら最後水洗いをしてざるでお水を切っていきます。らっきょうを洗いました。今回はね、漬物ではないので、悪いところがあったら、ちょっと削いでしまえば全部使えますので、そういう意味でもね、とっても下処理も簡単だし、無駄なく使えると思います。すぐ育ってしまうという意味でね、非常に足が早いので、冷蔵庫で2日ぐらいだったら大丈夫なんですけれども、調理をしたものは冷蔵でも冷凍でも保存しやすくなりますので、早く調理をしてしまうというのがポイントです。らっきょうきれいに洗いました。で、この根元の部分、毛
切り落とします。この茎の部分もギリギリまで使います。もう本当にこのぐらい、ちょっとね、色が変色してるあたりだけちょっと切り落とす感じ。本当に無駄なく使い切りたいと思います。どこまで薄皮を剥いていいのかちょっと悩むようなものもあると思うんですけれども、今回は漬物ではないので、多少ね、そういう皮が残っていても大丈夫です。こういう感じでね、ちょっともう一皮剥くのかな、剥かないのかなというようなもので悩むようなものもあると思いますけれども、もうお野菜として使えますので、あまり気にしなくても大丈夫です。こういうのはね、剥けそうな皮は、薄い皮はね、剥いてしまってください。で、こういう少し悪くなってるようなところはね、切り落としてしまえば大丈夫です。今日こんな感じで根っこの部分と、あと茎の先の方だけ少し切り落とした状態です。で、これから2品ご紹介していくんですけれども、丸ごとよりは刻んであげた方がアリシンが多く作られます。2種類切り方を変えてみたいと思います。まず、オイル漬けの方ですね。オイル漬けの方はこんな感じで、ちょっとニンニクを意識したような感じで、5ミリぐらいの厚さに輪切りにしていきます。ちょっとね、こう触ってるとね、手がペタペタしてくるんですけれども、もうこれはね、フルクタンのせいなんですね。お腹を健康にする成分ですね。それがもうギュッと詰まってるということで、非常にお水に流れやすいので、今回はこのフルクタンを無駄なく取れるようにしたいと思います。量は特にそんな決まりはありませんので、作りたいだけ作っていくというような感じですね。少しね、甘酢漬けなんかを作っていただいて、で、残りをね、こんな感じで別の食べ方で召し上がっていただいてもいいと思います。で、もう一品は、らっきょうのきんぴら風をね、作りたいんですけれども、今度はね、少し縦にしたいと思いますので、縦の輪切りにしてください。こんな感じで結構です。ちっちゃいものは2等分ぐらい、大きいものは3等分ぐらいに縦に輪切りにしていきます。2種類の切り方でらっきょうを切ってみました。ツーンと辛い匂いが充満しているんですけれども、これがアリシンのせいなんですね。で、こちら縦に切った方はきんぴらに、そしてこちら輪切りにした方はオイル漬けにしていきます。どちらもオイルでコーティングをしてあげて、で、一緒に加熱をすることで、辛みの成分ですね、アリシンがアホ塩というものに変わって、血液サラサラ効果に役立ちます。では最初の1品目、らっきょうのオイル漬けを作ります。特にこちらのレシピは、血液サラサラ効果が期待できます。フルクタンたっぷりなので、血糖値を抑える効果もあります。食前に召し上がっていただいたり、お料理と一緒に合わせて使っていただくといいと思います。材料は輪切りのらっきょう 500g ぐらいあります。お好みで鷹の爪の輪切りですね。こちら適量です。お塩も少し加えていきたいと思います。もし塩分ね、取りたくない方は入れなくても大丈夫です。そしてオリーブオイルになります。はい、火加減中火にします。そして冷たいうちにこちららっきょうを入れていきます。らっきょうだいたい 500g 近くあります。作りたいだけ作ってください。はい、そして唐辛子もお好みで加えてください。この辛味成分のアリシンは加熱に弱いんですけれども、油と一緒に熱を加えることでアホ塩というまた違った成分に変わるんですね。ちょっと下の方にオイルがね沈んでるぐらい、ちょっと多めに入れてください。で、全体をコーティングするような感じで炒めていきます。らっきょうというとね、だいたい漬物で生でそのまま食べるようなものが多いので、食べる量としてはね、3、4粒ぐらいだとは思うんですけれども、こうしておくとね、あまりその量関係なく野菜として召し上がっていただくこともできます。このような感じにらっきょうを活用していただくと、お腹の健康にいいフルクタンもしっかりと摂ることができます。ニンニクと玉ねぎの間みたいな野菜なので、豚肉のようなビタミン B1 の多いような食材と一緒に摂ると、疲労回復効果をさらに高めてくれます。少しお塩で下味をつけておくと、いろいろなものに活用しやすいです。らっきょうが炒まってきましたね。少
つ食べてみて、刺激のある辛みがなくなっていれば大丈夫です。もう辛みはありませんね。でもシャキシャキっとしててとっても美味しいです。はい、火を止めます。冷蔵庫で保存する場合はだいたい1週間ぐらい目安に召し上がってください。それ以上長く保存したい場合は密閉して冷凍庫に入れてください。冷凍庫に入れておくと2ヶ月ぐらいは全然問題なく召し上がっていただけます。続いてらっきょうのきんぴらを作りたいと思います。さっきの半分ぐらいなので 500g 近くあります。お好みの量で大丈夫です。そして調味料の方がお醤油とみりん同量です。そしてお酢が少し入ります。それからごま油で炒めてまろやかにさせるすりごまを加えていきます。さらに生姜でピリッとした辛みを添えたいと思います。ご飯のおかずにも合う味付けです。ごま油適量です。ちょっと多めに入れてください。生姜を炒めていきます。生姜の量を少し今回多めに使っています。お好みで加減してください。火加減中火です。生姜も油で炒めてあげることでね、より体を温める成分が増えてくるんですね。らっきょうが入ります。炒め具合は先ほどのオイル漬けの方と同じぐらい、歯ごたえが残るぐらいを目安に炒めていきます。もともとらっきょうってカリッとした食感がありますので、そんなにしんなりはしないんですけれども、ちょっと全体に透明感が出てきました。ここで調味料を加えていきます。お醤油です。みりんです。隠し味にお酢が入ります。はい、全体に火が通ってきましたので、ここで火を止めます。そして仕上げにすりごまです。このすりごまが煮汁を吸い込んでくれて、煮汁に溶けた古くさんもしっかりと拾い上げてくれるような効果もあります。もちろん味的な部分でもまろやかさが出てきて、より美味しくなります。お好みで量は加減してみてください。例えばこのぐらいの量でもう1日に必要な食物繊維が全部取れてしまうっていうぐらい、らっきょうは食物繊維が多いです。お好みで少し鰹節をかけるとまた美味しくなります。2種類のらっきょうレシピ、お味見をしてみたいと思います。まずはじめにらっきょうのオイル漬けですね。オイル漬けと言ってもそんなにオイルたっぷりという感じではありません。いただきます。立ったままで失礼いたします。これは普段あまり食べていない野菜の新しい食感とも言える感じがします。古くたんがとにかくぎゅーっと詰まっているので、本当にね、少しぬるっとしたねっとりした食感があるんですよ。あえて言うなれば、ちょっと歯ごたえのある炒めたレンコンのような、そんな食感が残っています。少し加熱をしてあげることで、また違った美味しさがぐっと引き立ちます。もちろんこのままでもいいし、お味噌汁に入れたりとか、炒め物に加えたりとか、付け合わせなんかでもいいと思います。食前に召し上がっていただくと、フルクタンのおかげで血糖値の上昇も抑えてくれる効果がありますので、ぜひこのらっきょうの使い方、活用法、試していただきたいなと思います。はい、それでは続いてこちららっきょうのきんぴらですね。いただきます。ちょっとこちら鰹節もねプラスしているのでおかずらしい感じに仕上がっています。ニンニクや玉ねぎのような香りがしながら炒めてあげるとまた全然違う、あえて言うならばうどのようなそんな爽やかなお野菜です。さっぱりいただけるし辛みもないのでご飯のおかずにもぴったりです。炒め物に加えていただいてもいいし、チャーハンなんかにも合うと思います。そうめんとか冷麦なんかのね、おつゆに一緒に入れて薬味として召し上がっていただいてもいいと思います。お子様からご年配の方まで皆さんで楽しんでいただける、本当にお野菜としてしっかり栄養が取れるレシピになります。今回は旬の味覚、らっきょうの新しい保存法、食べ方についてご紹介いたしました。らっきょうというと漬物のイメージがありますけれども、このようにさっと炒めてお好みの味付けをしておくだけでも
冷凍保存もできるし、冷蔵庫で1週間ぐらいは全然大丈夫なので、水溶性食物繊維の宝庫、そして血液サラサラのアリシン、この2つの効果で血糖値上昇を抑えたり、コレステロール低下、高血圧の予防、肥満の改善、便秘解消、いろいろな効果が期待できるお野菜です。ぜひ新しい活用の仕方で短い旬の間楽しんでみてください。最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた別の動画でお会いしましょう。